皆さんこんにちは、 B レジェンド管理栄養士の堀です。今日はプロテインを飲むとお腹が痛くなるのはなんでというご質問をたくさんいただきますので、その理由を3つとそれぞれの対策方法についてお話ししたいと思います。まず1つ目が乳糖不耐症、2つ目が腸内環境の悪化、そして3つ目が急激なタンパク質摂取量の増加が原因として、この3つが考えられます。それぞれの対策について詳しくお話ししていきたいと思います。1つ目に、乳糖不耐症という理由を挙げさせていただいたんですが、乳糖っていうのがですね、牛乳とか乳製品に含まれている、糖質の一種です。その乳糖の消化酵素と言われる、ラクターゼという消化酵素があるんですけども、それが欠乏していてうまく働かないことで消化器官に不具合が出て、ちょっとお腹ゴロゴロしたりだとか便が緩くなったりとか、そういった症状が出るのを乳糖不耐症というふうに呼んでいます。特に日本人だと乳糖を分解するラクターゼという消化酵素が少ない人種で、乳糖不耐症っていうものを持ってる方はですね、非常に多くいらっしゃいます。一つお伝えしたいのが、乳糖不耐症っていうのはですね、乳製品のアレルギーでもなければ病気でもないので、治療方法とかそれをなくすっていう方法はありません。なのでうまく付き合っていくことが大切になってきます。乳糖不耐症をお持ちの方がプロテインを飲む上で対策方法をご紹介したいと思います。プロテインを飲むとお腹がゴロゴロするなって感じられている方でしたら、もし牛乳で普段プロテインを割ってお飲みいただいているのであれば、牛乳で割るのではなくてお水割りに変えたりだとか、豆乳割りとかでもいいと思います。割るものをまず変えてみるっていうのが一番取り組みやすい方法の一つだと思うので、まず牛乳割りをやめてお水割りに変えてみるっていうのをまず最初にやってみてください。それでもちょっとお腹ゴロゴロが続くなって感じられる方は、プロテインの種類を変えてみるのも方法だと考えています。可能な限り除去した WPI っていう製法で作ったプロテインがあります。まずそちらに変えていただくか、大豆を原料としたソイプロテインに変えてみていただくのも方法としてありかなというふうに考えています。理由の2つ目、腸内環境の悪化を挙げさせていただきました。プロテインは動物性のタンパク質です。動物性タンパク質の特性として、腸内にある悪玉菌と呼ばれるものの餌になるっていう特性があります。悪玉菌が活発になって増えていくと、腸内のガスが増えたりしてお腹が張ったりだとか、おならが臭うようになったっていうような話もよく聞きます。タンパク質を日頃意識して摂っている方こそ、腸内環境を健やかに保つことを意識していただきたいなと考えています。で、その腸内環境を健やかにするための方法なんですけれども、まずは悪玉菌に勝つためにですね、生きた善玉菌であるプロバイオティクスって呼ばれるものを摂ることをお勧めしています。プロバイオティクスって何なのかと言いますと、乳酸菌とかビフィズス菌のことです。乳酸菌やビフィズス菌が善玉菌と呼ばれる種類の菌ですので、生きた善玉菌を直接腸内に入れることで善玉菌の働きを促すという方法になります。このプロバイオティクスっていうのがタンパク質と相性がいいというような研究報告もあったりするので、プロテインを日頃お飲みいただいている方こそ意識して摂っていただきたいなと思っています。これはどういった食品に多く含まれているかといいますと、ヨーグルトですとか乳酸菌飲料、納豆とか漬物とかキムチなんかにも多く含まれています。こういった食品を日頃の食事にプラスしていただくのがおすすめです。それともう一つですね、善玉菌の働きを助けるプレバイオティクスというものを摂っていただくのもおすすめです。プレバイオティクスって何なのかと言いますと、腸内にある善玉菌の働きをサポートしてくれる成分です。オリゴ糖ですとか食物繊維なんかのことをプレバイオティクスというふうに呼んでいます。これらはどういった食品に多く含まれているかというと、お野菜ですとか果物類ですとか、あとはお豆とかにも多く含まれています。こういった食品を意識して摂っていただくのがおすすめです。今お話ししたプロバイオ
オティクスとプレバイオティクスを両方配合したビーレジェンドのサプリメントでリアファイバーという商品がありますので、ぜひ下の説明欄からチェックしてみてください。ピーチ風味とグレープフルーツ風味の2種類展開しております。プロテインを飲むとお腹が痛くなってしまう理由の3つ目、急激なタンパク質摂取量の増加も理由の一つとして考えられます。プロテインは最近飲み始めたよっていう方に結構多いケースではないかなと思ってるんですけれども、プロテインは動物性のタンパク質ですので、体にとってはお肉やお魚を食べているのと同じ状況になります。なのでプロテインを飲み始めてタンパク質の摂取量が増えたよっていう方はちょっとお腹に負担がかかっているのかもしれません。そういった方はですね、一気に1食分を飲むのではなくて、半分ですとか3分の1ぐらいにしてみていただいて、少量を数回に分けて摂るっていうような飲み方を試してみてください。あとはですね、プロテインを飲む時間の間隔を空けてみていただくのもおすすめです。例えば食後にプロテインを飲むっていう方がいらっしゃったとすると、食事でもタンパク質を摂っているので、プロテインの時間をですね、食事のあと 1,2 時間ぐらい空けて飲んでみていただいたりだとか、食事と食事の時間が空いてしまうようなタイミングで摂るっていうように、栄養を補給する時間の間隔を空けてみていただくのがおすすめです。そうすると胃腸の負担が減るので、お腹が張ったりだとかお腹がゴロゴロするっていうことが少なくなってくるんじゃないかなと思っています。ゴールデンタイムっていう言われているように、トレーニングの直後にプロテインを飲むという方もいらっしゃるかなと思うんですが、胃腸も疲れている状態なので、トレーニング直後にプロテインを飲んでお腹ゴロゴロするよという方は、シャワー浴びたりとかお着替えし終わってちょっと落ち着いてからプロテインを飲むっていうのも対策の一つとしてお伝えしたいと思います。最近プロテインを飲み始めたっていう方で、普段特に牛乳飲んでもお腹ゴロゴロするっていうお悩みをお持ちでない方は、もしかすると急にタンパク質の摂取量が増えたことでちょっと胃腸に負担がかかっているのがもしかしたら原因かもしれません。なので1回分の量を減らしてみて、少しずつ増やしていくような飲み方をしてみてください。では本日は、プロテインを飲むとお腹が痛くなるのはなんでというお悩みの原因とそれぞれの対策方法についてお話しさせていただきました。この動画が少しでも参考になれば嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。